今回は島根県にありますご飯どころ雅屋さんにお邪魔いたしております。イエーイ。こんにちは、腹ペコツインズ姉のママと妹のアコです。今日は島根県にありますご飯どころ雅屋さんにやってきました。皆さんこれ目に入ってます？すごいですよね。これなんとミヤビアさん特製に10キロのチャーシュー丼を作っていただきました。すごい。これ普通サイズが厚さがありますか？でもね、この普通サイズでも丼ぶりやからすごいでかいな。ただこれがでかすぎて伝わってないけど、このサイズすごいでかいです。はい、こちらを食べていきたいと思います。では早速いただきます。めちゃくちゃ甘くて、うん、何やこれ、ご飯ご飯ぷっとり取りますからね。そう、ご飯挟んでます。ここに皆さん見えてないかもしれないですけど、炙ってあるからそれもまたいい。イルミネーションすごい、めっちゃ美味しい。ビタミンと普通のと、うん、ゆる卵、ゆる卵、これ何これ、無調してあげてる。めくってもめくってもチャーシュー、布団がおかしくない。めくってもめくってもチャーシュー、すごい。バランスがすごい良くて、もう本当にベストで、油が飛ぶから、もう香りもすごい、うん、でタレも本当に美味しい。チャーシューだけでも美味しいんやけど、美味しいと美味しいのを使って、使ったのに事故してない、うん、美味しいと美味しいは美味しいや、うん、
まりすごい、こちらの自分の量が高くて、もうすぐなくなる。これだけさ、チャーシューがあるんです。もったいなくて1分しか食べない。
でした。めちゃくちゃ美味しい、美味しかった。もう終わったり前食べたら本当にチャーシューだけで6キロ、うん、夢で幸せなことないよこんな、うん、味変がね2回もあってさ、うん、もうノーマルだけでもう十分美味しい甘辛のタレで、うん、そこに塩だれと今回カレーと2種類あったんやけど、うん、両方ともまあ美味しいことお仕事を、しかもチャーシューの良さを消してないっていうか何より一番ないところ。もう全部美味しかった。なんかどれを1位にしようかなって心の中で決めたけどね、全部ね動物1位にしようかな。そう、今回はあのお店の方にこうデカ盛りを作っていただいたんですけど、もう本当は、ね、あの動画の冒頭で言ってたの一人前のあのちっちゃいのがあるので、もう皆さんぜひそちら食べてください。動画を見てくださってる方はね、分かってくるかな。でもよくね、行きたいところどこですかって、島根県ですってめっちゃ観光とかにすごい行きたくて、そう、本当にいい街やからさ、で、こんなね、美味しい料理もあるから、うん、観光の、うん、で来た時に一緒にね、このチャーシュー丼もね、うん、食べていただけたらなって思います。本当に店員さんもね、すっごい優しいし、お店の雰囲気もめっちゃいいから、詳しいお店の情報は概要欄に記載しておりますので、よければチェックを。それでは本日もご視聴ありがとうございました。この動画がいいねと思ったらグッドボタンとチャンネル登録ぜひぜひお願いします。 Twitter と Instagram もやっているのでよかったらフォローお願いします。バイバーイ。教えてくださるのが良かったな。教えて、あ、面白い店があったら、うん、ね。